供の扱いがあまり上手くない俺と、親父だけが家にいた時、いとこ夫婦が子供を連れてやってきた。橋本七子、3歳です。と元気よく挨拶する3歳児に戸惑い。あ、ななちゃん、大きくなったね、などと、笑顔を引きつらせる俺に対し、親父は、坂本和夫、51歳です。と返していた。負けた。FX って知ってるか？簡単だ。手持ち資金100万円あれば、レバレッジ100倍かけて1億相当の取引をする。ドルが1円上がれば儲けは100万円。つまり資金があっという間に2倍になるわけだ。FX は、少額の投資で、でかい取引ができるので、おすすめ。俺はこの方法で、250万円を、340円にした。スーパーでガリガリ君を買って、あ、袋いりませんから、って言ったら、不思議そうな顔をして、放送を向いてくれた。そうじゃねえよ。